どうもケーズバイクです。本日ご紹介はトライアンフボンネビル T100 ご紹介していきます。それでは車両の周りぐるっと撮影していきます。はい、本日ご紹介はボンネビル T100 ご紹介していきます。カラーリングはジェットブラック、そしてこちらの車両走行距離たった 2935km 走られただけの左右ともに立ちこけ傷転倒傷なし、ご覧いただけている通り外観めちゃくちゃ綺麗なワンオーナー車両となっております。後ほどエンジン始動してまいりますが、もちろん期間も良好、外観期間ともに良好なおすすめの1台となっております。その上工賃含め27万円相当のカスタムが施されためちゃくちゃお買い得な1台、さらに車検は令和9年2027年2月8日までまだまだたっぷり残っております。自信を持っておすすめさせていただく1台、まずはこちらの車両のカスタムパーツからご紹介していきます。はい、それではカスタムパーツご紹介していきます。まずこちらMotoneCustomsのラジエーターガード2万3000円相当に、トライアンフ純正オプション品のエンジンガード5万3000円相当、こちらも同じく純正オプション品のタンクパッド8000円相当、はい、それからこちらも純正オプション品のセンタースタンド5万8000円相当、はい、それからこちらも純正オプション品のリアキャリア3万6000円相当、はい、それからデイトナ USB ポート2口タイプ工賃含め1万5000円相当、はい、それからこちらの車両 ETC 取り付けていただいております。それも ETC2.0 工賃含め5万円相当というところで、工賃含め27万円相当のカスタムが施された、納車したらそのまますぐ走り出していただけるめちゃくちゃお買い得な1台となっております。今回ご紹介のカスタムパーツの一覧につきましては YouTube 概要欄に記載しておきますので、ぜひご確認ください。またその他ご希望のカスタム等ございましたら、もちろん弊社でのカスタムも承っておりますので、お気軽にご相談ください。はい、ここからは原車確認できない遠方にお住まいのお客様に向けて、この車両の傷や気になるところをご紹介していきます。といってもこちらの車両走行距離たった 2935km 走られただけの左右ともに立ちこけ傷転倒傷なし、外観めちゃくちゃ綺麗なワンオーナー車両となっております。全オーナー様の乗り方や保管状態、この車両を大切にされてきたことがよく伝わる1台となっております。また後年式低走行の転倒傷なし車両、お近くの方も遠方の方も安心してご購入いただける1台となっておりますので、自信を持ってお勧めさせていただきます。ただ乗っていただく中でどうしてもついてしまうような磨き傷や使用傷、その他の小傷に関しましては、この動画終わった最後に車両の全体像をゆっくり流し撮りした詳細動画を貼り付けておきますので、外観の細部に関しましてはぜひそちらの動画ご確認ください。はい、それではエンジン始動の前にこちらの車両の付属品ご紹介していきます。全オーナー様より取扱説明書に点検整備ハンドブックと取説類完備の状態でいただいておりますので、次のオーナー様にもこのままお渡しさせていただきます。また新車登録時より24ヶ月間ついてくる新車のメーカー保証もまだまだ残っておりますので、遠方の方もお近くの方も安心してご購入いただける1台となっております。はい、それではエンジン始動していきます。
はい、いかがだったでしょうか。指導性抜群、吹き上がり良好、またノーマルマフラーでも心地よい吹き上がりサウンドが魅力の1台となっております。今回ご紹介のこちらの1台、ケーズバイク高価買い戻し保証の対象車とさせていただきます。1年2年3年乗った時の買い戻しシミュレーション、こちら YouTube 概要欄に記載しておきますので、お時間ある方動画だけでなくぜひ概要欄にも目を通していただけたらと思います。というところで本日は走行距離 2935km 走られただけの左右ともに立ちこけ傷転倒傷なし、外観期間ともにめちゃくちゃ良好なワンオーナー車両をご紹介させていただきました。その上工賃含め27万円相当のカスタムが施されためちゃくちゃお買い得な1台、さらに車検は令和9年2027年2月8日までまだまだたっぷり残っております。取説類も完備で新車のメーカー保証もまだまだ残っております。自信を持っておすすめさせていただきますので、皆様からのお問い合わせご来店どしどしお待ちいたしております。というところで本日はトライアンフボンネビル T100 ご紹介させていただきました。動画最後までご視聴いただきありがとうございました。一括査定よりバイクを高く売る方法。ケーズバイクの委託販売。ケーズバイクでは側近買取と売れてからの値段の2つのプライスを出します。側近買取さえも一括査定のトップクラスの値段を提示いたします。カスタムしたバイク査定に出すと切ない値段になりませんか？特にカスタムにお金をかけたバイクの場合、側近買取より売れてからの委託販売価格の方が換金率が大幅にアップします。 FXBB2018 年式1万キロオーバーカスタム85万、通常買取価格が140万円でも査定トップクラスの値段ですが、ケーズバイクで委託販売すると160万円で換金が可能。販売のプロがあなたのバイクを当社の店頭車両で売ります。様々な広告に掲載されるので売約率もアップ。簡単見積もりは概要欄にあるホームページからお問い合わせください。